テストを受けるには、どこかのプロフェッショナルスクールと言われる、プロフェッショナルスクールっていうのは、歯医者の学校か、獣医の学校か、カイロプラクティックか、医学部、理学療法士が入ったかちょっとわからないんですけども、卒業していると、卒業した方用の、やっぱり次のステップの勉強ができるプログラムがやはりありまして、その認定医になるためのテストは約300時間の授業を取るとテストを受けていいよっていうことになっています。僕はテストを受けた時は600時間ぐらいはおそらく終わっていたので、結構時間はかかったかなと思います。カイロプラクティック大学を卒業した時は、当初は結構栄養学の方の勉強いっぱいしてたので、もう見てる患者がもう全員栄養の何かが必要な感じに見えたり、カイロの学校を卒業しているので何か矯正が必要な感じに見ちゃう傾向があるというか、結局最終的に自分が行う主義がそっちに寄っているので、そこを考えてどういうものをレントゲンで見つけるとかやってたんですけど、神経学をここ15年ぐらい勉強していると、やはりそっちの路線で患者さんを見るようになってきて、長い年月をかけて知識が変わってくると、患者さん同じ患者さんなのに違う問題が見えてくるっていうことが起きるんですよね。なのでどんな患者さんかって言われると、多分カイロプラクティックの目線で見ればカイロプラクティックの患者さん、腰痛、首痛い、肩こりになるし、同じ患者さんでもこれが神経的な形で、神経のなんていうんですかね、メガネで見るとその神経の問題が見えてきてというふうな感じなので、なんていうんですかね、どんな感じ、病名で言うと、やはり動きで何かしら問題があって痛みがあるという感じで今は説明すると一番いいんじゃないですかね。まあ、患者さんたちはヘルニアですとか、パーキンソン病なんですけどとか、言われますけども、最終的には何かしら動きの問題があって、その動きを治すための、術を多くするという、形でやってました。これは結構多くが仕事をしてて、後半スポーツ選手を見るようになったのは結構後半で、やっぱり神経学を勉強してるときはあまりアスリート見なくて、ただアスリートの脳震盪で入ってくる患者さんを見ていたんですよね。カナダ代表オリンピック選手、アメリカ代表オリンピック選手、ちょっと名前までは言わないんですけど、ホッケー選手だったり、脳震盪というバイバリアメフト選手、大学の選手だったり、プロの選手だったり、そういうところから最初はおそらく脳震盪に関係した患者さんを見てたんですけども、後々なんかスポーツパフォーマンスの方にちょっと頭、僕の考えをシフトして、神経のアプローチ何かできるかなというところを最近やってることが多いです。はい、施術の方法は主にこれといったものはないので、生理学的に解剖学的に必要な刺激だったりを考えた上で、これをやることが妥当じゃないかっていうような結論に至って、こう治療やら施術をするんですけども、なんか技術知ってるテクニックを教えてくださいというと特にないんですよね。どちらかというと問題が何か、その問題を解決する、僕が解決できるところでいうと何をしたらいいかということを考えて、理屈に合った刺激だったり、その怪我に相性の良い治療を行うということなので、見つけたものは何かで治し、その代わり外傷はやっぱり手術が必要であれば、これはもう手術ですっていう感じで、整形外科の先生を頼ったりしていましたね。そうですね、当初は、僕が知ってるのは言っても本当に神経学の一部で、その一部っていうのは体の人間の動きに関するところだけなんですよね。別に外科ではないので、なんかできたものを取り除いたりとかそういうことではなくて、動きに関する部分だけ専門に勉強してきたので、そこを神経学のベースで伝えたらいいかなと思ったんですけども、ちょっといろいろアドバイスを聞いていると、それだと多分誰も興味を持ってくれないからというところで、今回、神経の刺激がたくさんある中でもこの4つの、レセプターアプローチにフォーカスを置いて、で残りは、時間とタイミングが合えばまた別のレセプターの、アプローチを紹介して、でまた違う見方をするんですよみたいな、続いていければ、何かいいことになるんじゃないかと思って、こう初回をトライさせてもらいました。
ですね、義堂先生の技術、技術というか、だから突拍子がないことを自分で思いついて言ってるっていうんじゃなくて、ちゃんとこう最新の論文とかを読んで、それ自分の中で消化して必要なことをコツコツ積み上げてやってるんで、やっぱ外さないですね。そこがすごいところだと思いますね。まず一つ目がいわゆるそのスラスト、やっぱアメリカって訴訟の国なんで、訴訟の国でやっぱ訴訟が起きないように安全なスラストをずっとやってきたというところがあって、僕らのそのいわゆるスラスト矯正が義堂先生が入ってきてからやっぱそのトラブルがすごい減りましたね。でもう一つが、最近ですね、謝られたんですよ。すいませんと、治ってもう卒業しますって言って、もう卒業された患者さんがいますと、本当申し訳ないみたいな話になったんですけど、なんかヘルニアの人にこういうことをすると痛みが取れることがあるみたいな話で患者さんに説明してやってもらったと。そうすると、卒業してしまったと、申し訳ないって謝られたんですけど、いやいや、もう卒業してもらうことを目標にやってるんですごいいいことじゃないですかみたいな話になったんですね。これなんでこういうことになってるかっていうと、もともと義堂先生に僕らのその治療院であまりこう治りづらい人であるとかうまくいかない人を、実際に見てもらうっていうケースが結構あるんですよ。そこでそういうことが起きたんですけど、ここはやっぱすごいとこだなと思いますね。特にお勧めしたいのはやはりその整体師さんとかっていうのは僕ら大手でやってるんで、大手ってやっぱり第一の選択肢として来る方が多くて、そこからこう、うまくいかないなっていうことで、いろんなところに通われる方いると思うんですけど、そういうところでなんかうまくいかないなっていう人をさらにこう改善しよう、解決しようっていう人が、来るような治療院の人で、もしくはそういう方をちゃんと治したい人っていうのは、義堂先生のこういう基礎からちゃんとやってるような、治療法というか考え方を学んで取り入れることで隊員との差別化になるであろうというふうに思いますね。何かその新しい突拍子もないわけがわからないことをやるっていうよりは、やっぱりその勉強って積み重ねだと思うんですね。この積み重ねをやっていくにはやっぱりこの基礎の理屈みたいなものはしっかりしなくちゃいけなくて、でこの義堂先生の今回 その教材っていうのはまさにその積み重ねができるものなんで、自力をつけようと思うのであればこのリビルは買いだと思いますね。